はい、天神と中洲を結ぶ福博出会い橋からお伝えします。この辺りもすっかり暗くなってきまして、金色のイルミネーションの明かりが一層きれいに輝いています。そして下から見上げてみますと、光が降り注いでくるような、そんな気分を味わえます。先ほど午後5時にクリスマスマーケットの博多会場と天神会場をつなぐ中洲一帯でイルミネーションが一斉に点灯されました。新型コロナで打撃を受けた中洲地区を元気にしようと、一昨年から始まったこのイベントは今年で3回目を迎えます。そして去年まではツリーは一つだったんですが、今年はもう一つ新しくツリーが登場しました。高さはおよそ10メートル、さらに福博出会い橋をきれいに彩っています。それでは福岡クリスマスマーケットの総合プロデューサー佐伯さんにここからお話を伺っていきます。よろしくお願いします。今年のクリスマスマーケットもついに開始ということですが、はい、今年の見どころはどういったところでしょうか。そうです、今年おかげさまで10周年ということで、まず博士太郎さんにこのクリスマスマーケットのテーマ曲を作っていただきまして、そしてこの10年かけてやっとこの博多駅で2013年にスタートしたクリスマスマーケットが、博多駅からキャナルでこの中洲、そして中央公園市役所とですね、本当にこう光の道でつながりますんで、ぜひこの博多から天神までですね、これイルミネーションの中回っていただきたいなと思っています。はい、今年から新しく天神中央公園でもイルミネーションをされるんですよね。はい、そうですね、17日ここはスタートですね。はい、佐伯さん、コロナの影響がある中でどんな思いで開催されているんですか。そうですね、やっぱりこうまだまだこうコロナが落ち着かない中なんですけども、またこの中洲希望の光はやっぱりこうそういう2020年コロナの真っ最中からスタートしましたので、はい、やっぱり一人でも多くの人たちにですね、このイルミネーションクリスマスマーケットを通してやっぱり夢と希望を届けたいと、そういう思いでスタートさせていただきました。優しい光は力をもらえますよね。そうですね、はい、そして今年のクリスマスマーケットは博多駅前広場では11日金曜日から、そして天神の福岡市役所前では21日月曜日からスタートする予定です。以上、中洲のイルミネーション会場からお伝えしました。